皆さんこんにちは、ご来園いただきまして、そしてこの講演会にご参加いただきまして誠にありがとうございます。この、研修室はですね、定員60名で机を入れて60名なんですけど、今日は机なしで、おそらくですね倍ぐらいの方が来られていると思います。ちょっといろんな意味でドキドキしている状況でございます。はい、開園当初の職員の、発表でございます。今年発達年ですので、龍の名前がつく、植物のスタンプラリーですね。でこういう、職員がうろうろしているとスタンプがもらえる、そんなイベントもやっておりますので、もし講演が終わってからでも興味のある方はご参加いただければと思います。はい、今日は大勢の皆さんにお集まりいただき本当にありがとうございます。で、ご紹介いただいた通りですね、私はメインで研究しているのはこの植物の中でもですね、光合成しないっていうちょっと変わった植物の研究をメインで行っておりますけども、その話についてお話します。で、一応そうですね、今日簡単にしゃべるラインナップとしてはこんな感じで、まず簡単にですね、研究のスタイルの紹介ですね。これ、一応その蘭天の関連イベントということで読んでいただいているので、光合成やめた植物と、蘭花植物の関係に関して、ちょっとだけ簡単に説明します。でその後最後にですね、蘭花植物、そうでないもの、いろいろあるんですけども、光合成やめた植物がですね、実際にどういう生き方をしているのかっていうような話をしていきたいというふうに思います。はい、もうすでにですね、紹介していただきましたけど、簡単に私からも自己紹介させていただくと、これ全部私の小さい時からの、高校ぐらいまでの写真なんですけども、小さい時からですね、やっぱり生き物が好きで、特に植物、昆虫ですけども、そういったものが好きで、そういったものを追いかけ回して、大きくなって、そのまま大人になったみたいな感じです。で、ちょうどですね、つい最近まで牧野富太郎の朝ドラが、行われてましたけども、私ですね、これ結構、ちょっと自慢になっちゃうんですけども、多分日本の植物学者でですね、一番新種をたくさん見つけているんですね。それこそ牧野富太郎とかそういう偉大な先人のおかげでですね、日本っていうのはその植物の調査がもうすごく進んでいるところで、もう日本に新種なんてほとんどないっていうふうに思われていたんですけど、まさに私が専門としているようなですね、光合成をやめた植物はまだまだ新種が見つかるっていうことで、国内だけで私30ぐらいは新種記載しています。私もともと生き物が好きで生物の研究者になりましたので、研究のモチベーションとしてはですね、ある意味は結構単純といえば単純で、いろんな生き物の、誰も知らなかった生き物の生き様を明らかにしたい、その生き物がなんでそんな形をしているんだろうとか、なんでそんな色をしているんだろうとか、そういったことを明らかにしたいという思いで研究しています。ボコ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 してるんですけど、これアリの死骸なんですね。これアリの体液をチューチュー吸うようなカメムシなんですけど、その後ミイラになってアリをですね、背中に乗せるっていう変わった習性があって、その理由もまだ分かってないんですけど、一つにはですね、アリのその匂いをまとうことによって次のアリを襲いやすくしてるっていうような話があったりだとか、こういうふうにゴミがついてることで、自分がその鳥とかそういった天敵に襲われにくくなってるとか、そういったことが言われたりしてますけども、こういった生き物を見ながら、日々ワクワクしながら研究しています。この研究をメインで実際にやってくれた方は阿部君っていう私の学生さんなんですけど、今日は来てくださっているんですけども、私たちが注目したのはですね、このギザギザの意味ですね。なんでこんな切れ込みのある花をつけるんだろうということを私たちは疑問に思いました。すごい実験としてはローテクなんですけど、これは厚紙でギザギザの花をつけて、でここのチューブのところに砂糖水を入れてやってですね、でスズメがどういうふうに行動するかっていうのを見ています。で、さっき見た通りですね、スズメガってなんか皆さんやっぱホバリングするっていうイメージがすごい強いと思うんですけど、ちょっと見逃した方がいいかもしれない、もう一回前足捕まってるんですね。やっぱりこうやって前足捕まってうまいことを休眠しているってことが分かります。でこれがツルツルだとどうなるか、はい、こんな感じになっちゃうんですね。だからこのギザギザっていうのはやっぱり意味があって、やっぱりその足場としての機能がすごい重要そうだっていうことが分かりました。もうこういうメカニカル、機械的な意味っていうのもあるんだってこと、
それがですね、スズメガっていうそのホバリングしていると思われていたものでもこれを足場として使っているっていうその二重の意味で驚きの成果でした。ちょっとですね、難しい言葉ですけども、従属栄養植物っていうのが正式な言い方ですね。まあ、これはですね、普通 の、 あの植物、あの独立栄養っていうんですね、独立して栄養をとっている。で、独立の反対が従属なんですね。独立国の反対で、まあ、従属国っていう言い方があったりしますけど、まあ、簡単に言うともう依存っていった感じですね。依存して栄養をとっている植物。もう本当に、植物かどうかすら分かんないような、もう不思議な見た目のものばかりだと思います。あと真ん中のこれ、タヌキの食材っていう植物なんですけど、これなんてですね、これぐらい拡大すると本当陸の生き物か海の生き物かも分かんないような感じですね。もうイソギンチャクの仲間かって言われたら、なんかそうだと信じ込んでしまうような、本当に変わった見た目してますけども、まあ、こういったものも全て植物なわけですね。でも、私が植物というふうに言った時に言う植物は陸に上がった植物ですね。苔、シダ、筆植物、裸子植物ですね、は一つの起源なわけですね。もともとだから、シャジクモみたいな水の中にいたものから陸に上がった起源っていうのは一回起源です。で、その一つの起源で起源したものの中に、実はですね、光合成するものと光合成しないものがいるということですね。学問の世界では一般的に菌に寄生する植物じゃなくて、植物に寄生する植物にだけ使う言葉なんですね。で、植物に寄生する植物は、ちょっと見えにくいですけど、これが普通の植物の根っこで、ここについているのが寄生植物の根っこです。吸盤状の根っこですね。で、他の植物に取り付くっていうのが一般的な寄生植物、植物寄生性の植物ということになります。それに対してですね、私がメインで研究している菌に寄生する植物っていうのは、なんかもっと変わったことをやっていて、根の細胞の中にですね、キノコの菌糸を取り込んで、それを消化するっていうことをやっています。で、結構これが難しいところでして、まあ、植物に寄生する植物だと、だから根と根とか、まあ、もっと極端な話で言うと、ヤドリギみたいに、その木のところに直接寄生しているので、寄生しているっていうのはもう目で見てすぐ分かるんですね。で、それに対して菌に寄生する植物っていうのは根っこでその菌を食べているので、寄生しているかどうか分からないわけですよ。その菌糸ってもう目に見えないぐらいすごい細かいので、目で見ても分かんないので、何に寄生しているか分かんないっていうことで、まあ、謎に包まれていました。実は卵化植物って全ての種類がですね、発芽の段階では菌に寄生しているんです。卵化植物って植物の科の中でもですね、一番種数が多いって言われて、大体植物の種数って30万種ぐらいあるんですけども、そのうちの卵化って3万種ぐらいなんですね。なので 10% が卵なんですけど、その 10% もの植物がですね、生活史の最初の段階では全部菌に寄生して生きています。で、これ卵の中でもですね、光合成しながら大人になってからも菌に、まあ、半分ぐらい寄生しているっていう菌卵っていう植物で、これもコナラリンとか里山によく出てくる卵化植物なので、ご覧になった方は意外といるんじゃないかと思うんですけども、まあ、こういった植物っていうのは実はですね、完全に光合成だけで生きてるわけじゃなくて、不正植物っていう言葉も聞いたことある人いると思うんです。多分寄生植物と同じぐらい多分一般的には広がっている言葉なんですけども、この不正植物っていう言い方が正しくないよっていう話もちょっとだけしておこうと思います。これが結構広がっている誤解でですね、例えばですね、そういう推理小説もあったりして、このですね、これまさに推理小説の表紙にですね、死体からギンリョウソウが生えているっていうような表紙が書かれてるんですけど、まさにですね、この死体が埋まってる場所がですね、ギンリョウソウが生えることでバレてしまって、なんか完全犯罪が暴かれてしまうみたいな推理小説があったりします。で、実際にですね、この不正植物って名前から考えると、まあ、自分で養分作れないから、まあ、動物の死体がどうかは置いておいて、落ち葉とかですね、そういったものから栄養を取って生きてるんじゃないかっていうふうに考えられると思うんですね。実際にはだから今ちょっと喋ったようにそうではなくて、まあ、キノコから養分を取っているということです。菌類の生き方って2種類あって、もちろんですね、椎茸とか、まあ、そういったものみたいに、その朽ち木
から養分を取るあのキノコもいるわけですけども、あの松茸みたいなもののようにですね、生きた木と共生していて、生きた木から養分をもらって生きているキノコっていうのも結構多いわけですね。ギンリョウソウですね。ギンリョウソウに一番近縁な植物っていうのは、まあ、ドダンツツジだということが言われています。で、実際にですね、ギンリョウソウってツツジに近縁っていうだけじゃなくてですね、 DNA で分析してみるとツツジの中に入るっていうことが今分かっちゃったんですね。で、実際にまあこの2つ僕もそこまで似てないなと思いますし、この2つを比べてみたときにですね、植物が光合成をやめたときにどういう変化をしてきたのかということは非常に面白い問いだなと思って、研究して、これ5個体いましたって言って、あの多分ですね、見つけることができた方がいるとすると、これとこれは見つけることができた方がいるかなと思うんですけども、1冊2万円ぐらいするやつの5冊組だとか10万ぐらいで行われるんですけども、その10万ぐらい の図鑑さえあればですね、日本に生えている植物全部わかるっていう、本当にもう恵まれた国なんです。すでにですね、知っている方もいらっしゃるかもしれないんですけど、神戸たぬきの食材っていう植物を私新種として記載しまして、で記載した後にもう一回再発見したっていうような事例があります。で、持っていってですね、一応これがやっぱ植物だってことが分かったんですね。根っこがあるし、キノコじゃないぞと。で、その、人と自然の博物館の人たちが、いろいろ議論した結果、ケチの植物では、ヒナノボンボリっていう、これも光合成やめた植物なんですけど、それに近いんじゃないかということで、ヒナノボンボリが兵庫県で見つかったっていう報告を、1993年、この翌年にですね、で、これヒナのぼんぼりなんですけども、これ愛媛県で発見されていたヒナのぼんぼりで、ヒナのぼんぼりは1989年に新種として記載されたんですけども、その翌年までしかですね見つからなくて、2019年ですね、私たちがその現地に行って再発見するまで見つかってなかったんですけども、こういう植物です。で、見てもらったら分かる通りですね、そもそも、誰が見ても違うわけですね。その2018年の論文でも指摘していたんですけども、この神戸たぬきの食材にそっくりな種類が台湾にあるよっていうことは分かっていたんですね。これがその台湾の植物なんですけども、これが神戸たぬきの食材です。で、実際にこれかなり似てるんですけども、花の内部構造を見るとですね、この台湾の種類にはですね、長い毛のからですね、3本ピュッピュッピュッって立っているっていうのが台湾の植物の特徴です。で、それに対してですね、神戸たぬきの食材は非常に短い毛がたくさんピュッピュッピュッって立っているっていうような違いがあったりだとか、他にも微妙に違うとかはいろいろあるんですけども、そういったことが分かりました。で、たぬきの食材の仲間って名前も面白くて、ここまではですね、一応ピュッで、従属栄養植物には植物に寄生する寄生植物と、菌に寄生する植物、菌、従属栄養植物に大別されます。で、従属栄養植物って一言で言っても、光合成を完全にやめたものだけじゃなくてですね、光合成による炭素の不足を補う形で寄生生活を行うもの、だからまさに菌団みたいなものですね、というものも存在します。で、やっぱ植物動くことができませんので、そうやって昆虫とか鳥とかに受粉してもらった、光合成ってだから自分 の, その成長のためにしたいもののはずなのに、そのうちの 20% をですね、その菌類のパートナーにあげないといけないっていうことで、植物はですね、もちろんそのミネラル、水とか、リンとか窒素、いわゆる肥料成分ですよね、そういったものを菌類からもらうっていうこともすごい重要なんですけど、そのために結構高い支払いを払っているということになります。共生、ウィンウィンの関係があるわけなので、植物いいパートナーだと思って菌類が取り付くわけですね。光合成やめた植物で炭素もらえると思ったら、実はそれ自分が食べられてしまうっていうのが多分光合成やめた植物の仕組みです。一つの植物がいろんな菌類と共生できるし、一つの菌類もいろんな植物と共生できるっていうような関係性があるんですけども、それがですね、光合成やめた植物がタイプになっているのが結構多いです。花がもう枯れてますよね。で、今もう落ちましたけど、で、実はちゃんとなってるわけです。でも次の花ってのはどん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 大きくなっていって、その下の実っていうのもできていってるんですけど、花びらは全く開きませんね。